スインベースへようこそ。今日はですね、ナイキのヴィンテージスニーカー、ヴィンテージランニングスニーカーのですね、年代を見分けるということのですね、初級編ということで、ご説明したいと思います。ちなみにね、初級編とか言いながらですね、実はね、ほぼこれが全てと、全てじゃないですね、でもかなり重要なところ、もうこれさえ押さえればある程度もう3年ごとぐらいにですね、ヴィンテージスニーカーの、年代分けがもできますので、こうやってほら、古着屋さんだとかヴィンテージショップ行くとこうやってスニーカー並んでまして、ナイキのねランニングスニーカーが並んでたりするんですけども、大体なんかこう、カラフルでですね、ナイキの数種がついてて、まさにスニーカーという形をしてるんですが、同じような感じで見てね、パッと見かなんかみんな年代がわからないなんていう方がね結構多いのでですね、これを押さえておくととても便利だと思います。じゃあですね、まず早速ですね、これが、ナイキのオレゴンワッフルということで、オレゴンワッフルの、ね、初期タイプなんですけども、こちらのスニーカーを使ってみます。こちらです。ここの、スニーカーのこのタンっていうんですけどね、このタンのところについている、ナイキと書いてあるタグ、こちらのタグでですね、見分けていただくのがいいです。はい、まずこれ、よく見てください。筆記体でナイキって書いてありますね。こちらのタグがちょうど1971年ナイキが、始まりまして、鬼塚タイガーから、独立してですね、ナイキとして販売するののスタートが、このタグがついて販売されます。でこれがですね、このタグが1971年から1974年ぐらいまでが、このタグが使われてるんですが、この次に現れたタグ、これはねスペシャルナイロンコルテツという、ね、このまた貴重なスニーカーなんですけども、こちらも日本製です。これのここです。はい、同じとこ見ます。はい、ここにも、筆記体、こちらがですね1974年からだいたい1976年の後期ぐらいまでがこの、タグを使われてるんですけれども、はい、さっきのと比べましょうか。よく見てください。じゃん、はい、同じ筆記体でもですね、こちらの方にですね E の横の方に丸の R マーク、ちょっと見てください。丸のね R マークついてますかね。そうです、これね商標登録のマークなんですけども、こちらのマークがつきまして、これが71年から74年、こっちがですね74年からだいたい76年から7年ぐらいまでに、変わりますね。そして次はですねこちらでございます。これもね日本製のね、ミエカというスニーカーなんですけども、はい、こちらのタグよくご覧ください。はい、今度はブロック体でナイキと入っております。こちらのタグがさっきの筆記体のですね、R マーク付きの次のタグになるんですけど、1977年の、からですねだいたい、1980年の、後期81年ぐらいまでがこちらの、タグがつくんです。はい、さっきのとちょっと見てみましょうか。よいしょ。はいね、これ筆記体からブロック体に変えます。はい、そしてこの次がですね、今度こちらです。はい、大体80年後期81年ぐらいですね。じゃん。はい、今度はですね、ナイキの N のところの下に R マークがつき、 E のこの横にも R マークがついて、ブロック体で R マークが2個つくという形になります。これはですね数種の方にも、これですねナイキの方にも、両方とも商標登録しましたと、タグでですね、こちらになります。これ両方ね比べるとよくわかるんですけど、大体ねこれ80年、今81年ぐらいって言ったんですけど、80年のねぐらいはですね、この白いタグにねR マークが2個ついてる。でそれからだんだんこうボディカラー、だんだんおしゃれになってきまして、80年代になるとですね、みんながねこう同じタグをつけてた時代からですね、ちょっとこのボディカラーに、こういうふうにしたり、それこそこのタンもですねボディカラーに合わせたりですね、しててだんだんおしゃれになっていくんですね。どちらかというとそれが逆に、後に新しいという感じで見分けていくんですけれども、こんな形に、
進化していきます。そしてですね、その後になるんですが、今度はですね、こちらの方の、タグがですね、両方ともね R マークがこうついてて、この先どうなるのかと言いますとですね、実はねこの、R マーク2つつくちょうど80年81年ぐらい、この頃はねまだね、このナイキのですねこの後ろの部分、かかとの部分見ると分かるんですけど、このより前の部分はみんなねナイキってこう思いっきり縦にですね、入ってるんですね。見てください、全部ナイキってこう垂直になってますよね、この字が。はい、これ見てください、じゃん、ナイキってこう斜めになってますよね。はい、斜めになってくるんですが、これがですね、縦ナイキから斜めナイキに変わるのがだいたい82年83年ぐらいに、これが斜めに変わります。なので今度はですね、R マークが2個ついたナイキのタグが見つけたら、これ80年から81年ぐらいより後だなっていうのが分かるんですけど、今度はその時に今度後ろ見ていただけたら、これが斜めになってた、ナイキが斜めになってればだいたい85の2年よりも後かなと、いうのが分かります。ということでですね、ざっくりですね、5つに時代を分けましたけれども、これでもう大体もう83年以降ぐらいまで分かって、もうその後は今度、85年製のジョーダンだとかダンクとかが発売されまして、それもですね、実際この、R マークが2つついてボディカラーの、このタグがついてますので、そこにつながっていきますので、じゃあ一応おさらいします。はい、まず、古いナイキ、ヴィンテージスニーカーを見ましたらですね、まずですねこうタグを見ていただきます。で、この機体の R マークなし、これが初代のタグになります。これが1971年から1974年ぐらいまで使われる。その次、2代目、今度は R マークがつきます。はい、機体にこれが1974年から1976、7年、7年ぐらいまでかな。でその次が、こちらです。ブロック体に変わります。ブロック体の R マーク付き1個ついてるんですね。こちらがですね1977年からだいたい1980年後期81年ぐらいまで4代目、4代目厳密に言うとこれね R マーク2個ついたね白いタグがまだあるんですけども、これもボディカラーになってますが、大体でもこれが80年で、これが81年とかそのぐらいからこのタグが、なって、だんだんねこれはどちらかというとボディカラーにこうね近づけた進化ですからね。はい、で今度その後、今度これが R マークが2個ついてるヴィンテージスニーカーを見つけたら、今度こちらを見てください。ここが斜めになっていればだいたい82、3年ぐらいから後のやつですね。はい、それでここまでですね、ナイキの70年代から80年代前半まで年代が分けられて、分かるようになったんですが、僕らの時代というか僕ら若い頃はですね、それだけ分かってればね、ある程度ヴィンテージスニーカーの年代も分かるしっていう形でその知識としては十分だったんですが、なんとねその後です。今度1990年代からですね、このナイキのヴィンテージスニーカーのブームが、ありましてですね、人気が出たんですね。その後ですねまたナイキがね復刻シューズを作るようになったんですよ。